無視依頼とも言える時の彼方から繰り返しやってくる感覚対象への実験、ビシャやヴァーサナーが海の波のように無数に起ころうとも、今ここ自己集中、対象じゃなく対象を認識している自分自身に集中すること、それをスバルパディアーナ、アートマビチャーが強烈になるにつれて全ての実験は消えていくだろう。例えば皆さんが見れども見えず、聞けども聞こえずという状況に、まあ、しばしばなるかもしれませんがね、その場合には外の景色見てても考え事のことが気になると、例えば風が吹いて、ね、木の枝が揺れてるとか、そういうの目からは入ってきてても全然気がつかない状況になりますね、考え事にとらわれると。ですからその場合には集中しているのは目という感覚器官で知覚している風景ではなく、自分の考え事だけっていうことになるので、風が吹いてますねって誰かに言われないとね、ああ風が吹いてミモザのね枝が揺れているって認識できないわけね、自分の気づきの中に上がってこないわけ。 1%2% は認識しててもね、 98-9% は考え事に集中してると見れども見えずになるんですね、聞けども聞こえずになるわけですね。それで見ている、考えている自分に集中するっていうのは、か見ている風景とか考え事から意識を切り離す、遠ざけるっていうことですね。それができなければ死には進まないんです。そのことを話し言ってると、今ここ自己集中ね、対象じゃなく対象に集中し、対象はビシャヤバーサナって出てるでしょ、そのビシャヤです。ですからビシャやディアーナって言えると思うんです、対象に集中するのは。そうじゃなく対象と対立している自分に集中するのはスバルーパディアーナってマハルシェ。だから皆さんはビシャやディアーナをするんじゃなく、スバルーパディアーナをしなきゃいけないということですよ。対象に対する集中じゃなく、自分自身、対象を近く認識している自分自身に集中しなきゃいけない。昨日僕言ったわけです。こうやって、この体と心というロボットがね、コンピューター使って教材作って、そのスバルーパディアナの方に行けるような教材をね、セルフからの電流を利用して、このロボットを使ってやってるんだって。あかないが、畑の方でなんか僕にしたそうにね、話したりなんか言ってれば、このロボットを畑に連れて行って、落花生掘ったり芋掘ったりさせてるわけです。そういうふうに自分の体と心をね使っている意識がないとね、スバルーパディアナにならないんですよ。おお、落花生結構ついてるなって、落花生というビシャヤにばっかし集中してたんでは、自分が誰か私は誰かが分かんないですよ。芋掘ったから中村さん欲しいって言ってたからね、あれこれ種類混ぜてカナに送るようにって言ってもね、その家内という、まあ、心身のロボットに対して、僕という心身のロボットが命令して、中村さんという心身ロボットにね送り届けると、でそういうのは全て現象であって、セルフから出てきたんであって、セルフだけを見てれば僕とか家内とか中村さんっていうのはないんであって、全て再一つの体全体宇宙という体みたいなもんで、その中の細胞がね、あるいは血液が流れていって、そこの細胞に何かを提供するとかね、芋を提供するとか、全体としては一つしかないっていうことを忘れないで、その上で承知してやってるわけですよ。まあそれは意識が拡張されないとそうなりませんのでね、頭でいくら考えたってすぐ忘れるでしょ。我も全体生命であるそうなんて聞いたってすぐ忘れるでしょ。まあ、スバルーパディアーナね、
これらの実験すべてを破壊してセルフだけに従するのは可能かという疑念にさえ余地を与えず、あれこれね、いろんな疑問とか出てきてもぶん投げておいて、今はここ自己集中スバルーパディアーナを根気強く持続すべきである、ね、可能かどうかとか考える暇あったらやってたら可能なんだから考えてるから不可能なんだよってね。たとえ大罪人であったにしても、ああ私は罪人だ、どうすれば救われるだろうと嘆いたりせず、自分は罪人だという考えさえ完全に捨て、今ここ自己集中、すべてはセルフだ、私はセルフだを確立するなら、その人はきっと下脱するだろう。ここでマハラシがあれこれ言ってるのは、質問をも組み入れてね、私は大罪人です、下脱できるでしょうかっていうような質問をも組み入れて文章を作ってるので、マハラシがこういうね、大罪人であなたがあったにしてもってわざわざ考えたんじゃないですよ。お弟子さんの質問を文章化しただけですからね。サルオムの中ですね、ここで使われているタミル語はウルッパドゥヴァンで、普通は正しく形作られるだろう、改善されるだろう、努力試みにおいて成功するだろうという意味ですが、より深い意味合いではセルフを確知現状する、セルフリアライゼーションであるということになります。ウール、セルフ、自己の正体、パドゥヴァン、達成するだろう、ね、自己を達成するっていうのはセルフリアライゼーションのことですね。自分の過去のことごとで思い煩っても何にもならないどころか修行の妨げになるだけで、なるだけですと。まあ皆さんが過去世はどうであったかとかね、今までの起きたあれやこれやを単に思い出してそうだったからもう囚われないでおこうって、それは構いません。あるや構わないっていうよりもそれは成長するでしょうが、こうだったああだったってしょっちゅう後悔する人たちいるでしょ、過去のことだけ喋る人ね。それは何にもならないだけじゃなくね、修行の妨げになる。なぜなら実験を増やすからです。自分の過去の悪夢とか正体不明の過去症の実家群などについて心配してみたとて、修行を推進するどころか足かせになるだけで、なるだけです。修行者が行うべきは最終的には今ここ自己集中ね、スバルーパディアーナを根気強く持続すべきことだけだと、ラマナマハルシは教えている。だからそこから外れたらまた自己集中に戻る。外れたら自己集中に戻る。これがアートマビチャラの核則ですね。思いを手放すだけでぼんやりしててまた考え事するじゃなくて、考え事が出てくる、それは何からなのか、それを探求、そっちに向かって探求しないといけないっていうことですね。探求しなくなったらまた探求する、探求外れたらまた探求する、なかなかそれができないわけですね。成熟してないとそういうことに興味持ちませんしね。ここはよろしいですか。これはここまでで。